その絵があることで空間全体の印象が変わるっていうか、なんかその風通しの絵なんか感じになったらいいなっていうぐらいですよね。まあ、何かしらその空間に影響したいなっていう気持ちで書いてありますけど。出ることを精一杯こうぶつけるだけのことで、それをどう感じてくれるかだけやったんですけどね。なんか元気を伝えるって、そんな厚かましいことも思ってない。逆にその一枚絵やから、その他の具体的な空間にないっていう意味で、その二次元っていうね、三次元じゃない違うちょっと異世界中に、まあ物語であるとか、そういうファンタジーの世界じゃないけど、そういうふうなちょっとこう見てて不思議な気持ちになったりとか、ちょっと嫌なこと忘れてそっちの方に入っていったりとか、なんかそういうふうなことができたらいいなとは思いますけどね。場所を通してそういう福祉を知る、まあ、入り口というかきっかけみたいなものになってもらえたら、それが一番、まあ、願いというか。カルチャーとかアートっていうのを別個に考えるのは良くないなと思ってて、結局僕らは福祉施設で実際にご利用者さんがこの場所で過ごされるっていう中で、カルチャーとそういうカルチャーとかアートっていうのも空間として提供できないと、それまでそういった方々は
普段の生活の中でそういうのを感じながら生活してきて、生活してるはずなのに、いきなり施設に来たら、いや、そういうのは違うよねとか、遮断されるっていうのは全然意味が違うので、今まであったものをそのままの延長線上に置こうっていうだけで、切り離すっていうのはやめましょうっていう話です。